て、なんかゆっくりしてますね。これより朝食を、今から食べていきたいと思います。その動画撮ってるので、ぜひ皆さん見てください。では食べていきます。目腫れてます。はい、皆さんどうもこんにちは。どうでしたか？なんかすごくいい朝食で、なんかいろいろな野菜があって、健康的にいいような食事を送れたんじゃないかなと久しぶりに思います。今休みの日で、これ今から何しに行こうかなってお父さんたちと考えたら、なんかちょっと釣り行こうってなって、で僕釣り自体そんなにしたことなくて、でせっかくの休みだからなんかゆっくり休憩しながらなんか釣りとかね、なんかそういう風にやりながらいろいろ考えることもいいかなと思ったので、なんかこの近くにこれ見えるかな、島がこっちじゃない、こっちか、これですね。この木の上にあるこの黒っぽいやつ、この島に行けるみたいなので、なんかこの島にも行ったりとかしてちょっとまた快適にして皆さんにもお届けしたいと思います。では皆さん見てください。どうぞ。来ました。なんかすごいディープな街ですね。こんな人がいい、こんな人がいい、こんな人がいいですね。こんな人がいいすごい人がやっぱここにはいるみたいですね。今からこの多分船に多分これじゃないかなこんなでかくないかな、これに俺ら3人だけ乗ったらちょっとおかしいので、今から、フェリー乗り場を探していきたいと。これか、もうあるわさっきからもう思いっきり画面に映ってた。終わらしたので、こんな感じですね。ビール売ってんの？ビール飲んでいいんですか？本当ですか？お父さんはビール飲めないです。お父さんは飲めないです。俺は飲まないで、お母さん。はい、行きたいと思います。こんな感じですね。なんかなんかユニバーサルのジョージだっけをなんか幻想させるような感じですね。はい、大丈夫です。こっち、ホース気をつけて、こっちに歩いていかないと。一応ここから。この船、はい、OK。足の短いオイル。そっちのちょっと前がそうそのままなんです。はい。ということで、また次の動画になるんですけど、次の動画が、なんか釣る動画になります。今日もご視聴ありがとうございました。またチャンネル登録してください。ではまた次の動画で。